Bonjour et bienvenue dans Toko Toko, l'émission où on prend ses pieds pour aller voir des trucs avec des gens. Aujourd'hui, le compositeur Kawai Kenji, célèbre dans le monde entier pour ses dizaines de bandes originales de films et d'animés comme Ghost in the Shell, Ring ou encore Pat Labor, nous emmène visiter le quartier de Kitashinagawa où il a toujours vécu, puis nous irons dans son studio. こんにちは、作曲家の河合健二です。今日は僕の生まれ育った町品川のご紹介をしたいと思います。まず最初に、ご紹介したいのがこの品川神社です。品川神社というのは北品川に住んでる人間にとって、僕らは要するに氏子というわけです。みんなこちらの神社に参拝いたします。この品川神社も僕がちっちゃい頃からよく来てたんですけども、ちっちゃい頃っていうか完全に遊び場でしたね。この品川神社ちょっと山になってまして、裏側に回りますとちょっと崖っぽくなってるんですね。でそこに自分の秘密基地を作ったりとか、虫を取ったりそういう遊び場であったわけなんですよ。あとそうですね、6月になりますとお祭りが毎年あるんですが、そのお祭りでこの境内が、食べ物とか遊ぶゲームですとかそういうものがいっぱい並んでとても賑やかになります。そしてその6月のお祭りの時におみこしっていうのがあるんですけど、そのみこしになぜか品川だけは太鼓がついてるんですよ。太鼓と笛でもってそのおみこしの動きをコントロールする。これは本当に僕は他のところは知らないんですけども、多くのところは例えばホイッスルであったり、あるいは誰か指揮する人がいておみこしの動きをコントロールするんですけども、品川の場合は完全にその笛と太鼓、これは非常に稀なケースで、その太鼓の音が自分にとってはとっても体に染みついてるっていうかかっこいいなってずっと思ってたんですね。でそれをなんとか自分の仕事の中で活かせないかなと、それを思って作ったのがゴースト・イン・ザ・シェルの「イノセンス」という作品です。あれの太鼓の音は実は品川のお祭りの太鼓を参考にして作ったものなんです。これが、東海道です。東海道というのは、東京日本橋から、京都まで行く、当時の主要街道の一つでした。でここは品川宿っていうことで、品川宿というのはやっぱり宿と書いて、つまり旅館がいっぱい並んでたところで、日本橋を出た旅人がまず1日目のところでここに泊まると。で遊ぶとか、そういうので町が発展してきたんですけども、お寺もいっぱいあるという特色があります。僕はやっぱりここの商店街に生まれ育ったので、ここの道を通って、小学校などに行っていました。やっぱりちっちゃい頃は全然意識してなかったんですけども、やっぱりこの年になるとその路地とか、味があっていいなと思いますね。だから時々散歩でも自分でその路地の方にあえて路地の方を歩くとか、それがちょっと楽しみになってたりします。今日は、桜が咲いてないのに桜祭りがあるということで、このような状況になりました。これが私の楽しみです。美味しい。焼き鳥屋でした。うまいですよ。だからプロです。焼き鳥屋で焼き鳥焼きましたよ。品川の街を回ってきましたけども、ここが最終目的の、私のスタジオです。
普段はもうここにずっと一日中いまして、ここで作曲、そして録音、最後にミックスをする作業をここでやっています。ここでは狭いので、オーケストラなんかは取れないので、オーケストラを取る場合は大きなスタジオに行って録音してます。そもそも自分が作曲家になったきっかけというのが、自分ではよく分からなくて、というのを僕はもともとそのエンジニアとかそういうのをやりたかったんです。で趣味でギターを弾いてるというものだったんですけども、学校の勉強がついていけなくてですね、特に僕が通ってた学校が原子力工学科というところだったんですけど、これがえらい難しいで、とてもじゃないけどついていけないし、落第しまして、で毎日テロテロギターを弾いてる日々が続いたんです。そしたらじゃあ音楽の方に行こうって言って、音楽専門学校に行ったら今度はそこに女の子がいっぱいいて、遊んじゃいまして、全然やっぱりそこでも勉強ができなくて、でもう本当どうしようもなかったんですが、そのうち自分でギターを弾いてバンドを作って、そのバンドで、あるコンテストに応募したらそれが優勝しちゃったんです。たまたまですけど。でその優勝しちゃったのをきっかけに、そのバンドでデビューしないかという話があり、そのバンド単位でその曲を作ったりして、オリジナルの曲を作ったりしてやってるうちに、なんとなくこうなったっていうのが実は情けない話なんですけど、自分が楽な方向に逃げて行き着いた先が作曲家だったという、なんともね、もうお恥ずかしい話なんですが。小学校中学校ぐらいまで本当に日本でいわゆるフレンチポップスとか、あといわゆる洋楽と呼ばれる海外からの音楽が流行ったんです。ビートルズももちろん例外じゃないんですけど、ただみんながビートルズ聴いてる頃に、僕はそのフレンチポップスであるレモン・フェイブル、フランシス・レイとか、あとアメリカだったらバット・バカラックや、もう本当にさまざまな映画音楽のなんていうんですね、あったかい音楽が大好きで、なんかそっちの方行っちゃって、全然友達と話が合わなかったんですね。その自分が理想とする音楽というのがどういうものかって自分ではよく分かんないんですね。ただちょっと怖い音楽、怖いって言ってもホラーじゃなくて、その人間の愛とか残虐性とか、そういうものをひっくるめたその人間の怖さというか、そういうものが音楽で表現できたらなと思うんです。変な言い方ですけど、コミックソングみたいな曲の中にもそういう部分を出していきたい。だからそれを人を怖がらせるという意味ではなくて、内面に入っていける、その人の内面に入っていけるような音楽を作っていきたいですね。そうですね、一番自分の中で、少しだけできたなっていうのが「風神物語」という作品の中の曲はそういうのが表現できたな。作った時全然気が付かなくて、後で聴いてみたら、少しそれが出たなとは思いました。まずその曲のコンセプト、例えばそのディレクターやプロデューサーから言われたことや、その音響の方の人から言われたことを総合して楽器をまず決めていきます。広角機動隊そもそもなんですけども、最初押井守監督からは太鼓で行きたいっていう話はされてまして、インドの太鼓音が良かったんで買ってきたんです。でそれでボンボン叩いて、どうにもやっぱりその表情がつけにくいんですね。その音楽的にドラムだけっていうと音階がない世界なので、モノクロの世界っていうか、そういう印象があるんです。
それはそれで、かっこいいんですけども、なんかこれに歌とか入れたらいいんじゃないかって思いまして、その時そのブルガリアンボイスっていうのがちょっと評判になってて、ブルガリアンボイスを太鼓のリズムで乗っけたらいいんじゃないかなっていうのが実はそもそもだったんですが、現地の方と連絡を取ったら、実はあれは完全に民謡であって、譜面に書いて歌えるようなものではないと。どうしようかななんて思ってる時に、僕はちょっと別の仕事でやったその日本の音頭っていうのはですね、でそれの時に日本の民謡の方がいて、でその声を聞いて、あれもしかしてこの人たちが歌ったら面白いんじゃないかなと。それもなんていうんですか、日本の民謡っていうのは一人で歌うもんなんですね、そもそも。ちょっとコーラスにしてみようって言ってやってみたら、これがまあ押井さんも僕もいいんじゃないかと。実はその当時そういうものっていうのがなくてですね、果たしてこれいいのかなって押井さんとっても不安になったんですけど、でもかっこいいからいいんじゃないだろうかと僕らは強引にプロジェクトを進めていったんですが、さすがに試写会の時にみんないいとも悪いとも言ってくんないし、どうしようっていうことがありました。で実は最初に褒められたのはフランスだったんですよ。フランスに何かのイベントで行った時に、広角機動隊の音楽がすごくいいねって言われて、初めて言われたと思ってすごく嬉しかった記憶があります。僕は日本の品川ですごいドメスティックな環境で作ってますので、それが世界に行くってことは逆に信じられないですね。なんか世界の皆さんが見てくださるっていうのは、聞いてくださるっていうのは本当に光栄なことだと思ってます。僕の好きな言葉というのは一期一会という言葉です。一期一会というのは、誰かと会って初めて会う人でもその人から得るものがあったり、その人の影響とか、あるいはその人の紹介でとか、自分の音楽の仕事がつながっていったというのが、実は自分が出会った人がもう一人一人がみんな重要な人たちだった。もしその人たちと会わなかったら今の僕はなかったんじゃないかと思うので、一期一会という言葉が好きです。今日は、お付き合いくださいましてありがとうございました。こういう割と地味な品川のローカルな感じ、もし皆さん訪れていただけたら、味わえるかなと思います。ではまた、さよなら。